今回はただ泥の中を 50m を全力疾走するガチの戦いです。ガチガチ笑いなし、マジマジボケなし、ガチか、なんで指差してんだお前ボケなしガチの本気の戦いです。おーい、ガチで速そうなんて予想しましょう。はい、マジ全然いいよ。いや、間違いない、間違いない、速いかも。そうだけど、それね、結構速いそうなんだ。大前提。いやでも泥だからさ、結局そうそう、そこで転んだら分かんないよ。だから筋肉だもん。いやでもちっちゃくてムキムキな人って速いから。速いよ、ちっちゃくて余計じゃない。ちっちゃいの、そうそう、今うんってなったよ。うん、一緒だからね。シンプルにさ、フワダ速そうじゃん。うん、そう、速そう。いやどう、サッカー部だもんだって。イケメンじゃねえかよ、じゃあふざけんなよ。イケメン、めちゃくちゃ速そうなの。僕だって陸上部の長距離そうです。幽霊部員です。幽霊部員です。幽霊部員です。まず3人ずつ順番に走ってもらいます。おお、はい、そして、その3人で一番速いメンバーが勝ち抜けということで。なるほど。タイムとかは関係なくて、はい、まあ、その3人の中で一番速かった人。なるほど。どんなに遅くても全員転べば、そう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 、ワンチャンね、ワンチャン通る可能性はあるんですよね。はいはいはい。21人いるので、はい、7グループ、7対戦、7回戦、いいねいいね。勝ち残った7人はまた3人と4人で対決して、そのまた3人と4人で勝ち残った1人ずつが決勝戦。なるほど。すげえ。そして、お、今回まさか、お、なんと優勝したメンバーには、新品の、お、ま、白の、白の T シャツプレゼント。T シャツ。テンション上がってきた。この服装で行くので、ああそういうこと、あ、マジか、やばい、マジか、やってきた、着替えれないんで一人だけ新品ということで、ああ、いいな、スタイラー頑張りましょう、はい、ということで、それではガチンコドロンコガチ 50m 走スタート、ガチガチやで。最初の3人、安島くん、平塚くん、青木くん、はいよさんに優勝候補、あじまくん、あ、僕優勝候補なんですか。そうでしょ、分かってた、来てみー、しらこい、俺たち捨て駒だから、分かんないわけないよな。ということで、じゃあ、はい、続けていきますか。はい、位置についてよーい、ドン、はい、やったー、はい、はい、はい、あじまくんです。あじまくんか、おめでとう。はい、ということで走ってみてどうでした。いや、ここやばい、出だしの最初あそこがね、めっちゃ疲れる足が。でも1位ですよね、あじまくんが。いや、おめでとう。あじまくんがちょっとびっくりなのが、青木も青木1位だと思った。俺もめっちゃ接戦で、え、あとちょっとでした、ちょっとかな、手はね、テープ、どうしたの、なんでなんでなんで、なんか惜しかったから今になって悔しい。で、泥まみれな気がする。みんながかけてくんだもん。マジだマジだ、ちょっと顔にもついてるよ、それ。マジだよ、ちょっと、もういいよ、耐えるなよ、耐えるなよ。第2レース目、織山くん、匠くん、稲葉です。どうですか、今の走り。怖くないですか。ブリッコすんな、ブリッコ。ちょっと怖いよ、ちょっと顔ぶってんの。怖いくないですか、転ぶのがね。転ぶのすごい怖い。いや、普通に不安ですね。二人とも自信ないよ。だ
やって、こんな走ったら転ぶに決まってんじゃん。ちょい違う、もっと行くぞみたいなのが欲しいんですけど、道。いや、もう僕はもう勝ち気満々。後輩が頼りやがる。いきますよ。第2レース目、位置についてよーい、ドン。頑張れ。折り山早いんちゃう。危ない危ない、ドン。頑張れ。折り山早いんちゃう。危ない危ない、ドン。頑張れ。なんかどっちでもいい。そう、ミッチ最初ね、ちょっとどっち、そうだね、ミッチが1位は稲葉くんです。おーい、ニューレブイ、ニューレブイ、いいぞいいぞ。最初ミッチからね、めちゃめちゃ滑りました。いや、危なかった。全部すごい速い。森山くんもめっちゃ速かった。あのスタートやめた方がいいね。なんかちょっと可愛い要素入れたから、ね、どこがだよ。どこがだよ。たくみくんはやっぱり泥まみれ。そうですね、やっぱ平塚の気持ちがよくわかります。3レース目、わくくん、ふっちーくん、ゆうじん。いや、結構バチバチなメンバーな気がしますけど、すごいよ。いきますよ、早速位置についてよーい。フライングは2回目失格ということで、はい、位置について、また競争を思い出す。いいね、今じゃないよ。絶対今じゃないよ。はい、じゃあいきますよ。ほんとに位置についてよーい、ドン。イエーイ。おっ、ワッカー早い。うわー、うわー、うわー、ドン。イエーイ。おっ、ワッカー早い。転んでくれてマジで、ガチで転んでくれてサンキュー。さあ、順位の方は1位、ワク君、気持ちよさそう。2位、ユージン。よっしゃ、ボケたの、ウチ君。わー、惜しかったね。惜しかったね。いや、待って、俺石走ってたよね。マジで。そう、最初いないと思って、よっしゃと思ったら、後からブワー来て、来て。1位だったの。そう、1位、途中から1位になって、いや、気持ち焦っちゃってから。ここら辺にマック君と打ち上げにいて、俺ここ走ってたら急になんか横からビタン。俺もなくなった視界に。第4レース目、黒田君、檜山君、渡る君。この3人が集まるとはね、早いかもしれない。その通り。待ってたよ。自信のほどは皆さん、学年で選ばれるリレー見たら俺だけいつも出てないわけよ。あ、そう。あら、2人がね、ちょっと勝ちたいよね。いや、勝ったらかっこいいよ。一応今年リレー選抜に。あっせー、かっこいいよ。抜かされたらこっちになる可能性ある。完璧やん。高一の時に体育祭東京都で1位取ったんですよ。あら、すごい。え、すげえ。だからちょっと自信は。では、いいですか。はい。位置について、うわ、これめっちゃ緊張する。よーい、ゴー。頑張れ頑張れ。おー、ひなも早い。うわー、はい、お疲れ様でした。はい、順位は1位が檜山くん、はい、2位が渡るくん、こげたの黒田くん。こげたの嫌だな。頑張ってもらったのに。そうよ、しかもこげ方エグかったけど、ね、顔がラックやん。いや、あんま覚えないけど、そしたら檜山さんに、いやあざといねーって言われて、勝ちだからこれ。第5レース目、翼、滝、長瀬。滝、頑張れ。いや、ありがとうございます。
僕、忍者で一番足が速そうと名前してるけど足遅いです、僕遅いんかい。さきはいや、僕実は何を書くと小学4年生の時リレー選抜の補欠でした。補欠補欠補欠はでもちょっと速いのかな。はい、ということでそんな感じですけども。はい、行きましょう行きましょう。はーい、俺俺何、なんか喋りたいから。特にないんだけど。はい、ということで行きますよ。はい、第5レース目。はい、位置について、よーい、ドン。いけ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 、やばい、頑張れ。やばい、おやあーあドン。いけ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 、やばい、頑張れ。やばい、おやあーあおまえ、何やばい、やばい、やばい、やばガチで走ったのよ。そうで、ガチで俺1位だったからいけると思ったらなんか不安ってなって、その後出したらもうなんか気づいたら回ってた。空が空が綺麗でした。いや、なんか走ってたら急にさ視界がこうなってんの。本当にこけちゃった。それは多分こけたんだよ。だから第6レース豊田君深田方式。イエーイ、割とある脇の満ちた感じ、いけそうかなって感じ。足を中に入れる間もなくこう上げて、ポケットね。そうまだアメンボみたいな。そうね、水面を走るよ。そうそうそう、久しぶりにかっこいい体見せちゃうよ。いや、見たいよ、見たいからね。わかるね。いきますよ。はい、よーい、ドン。いけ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 、早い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 、やらないっす。よっしゃー、ドン。いけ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 、どうですか、自信のほどは。全然ないです。ないの。あら、ないです。ある程量でね、入りきってるけど。ないのは自信あるんだね。帰るは。いや、ないけど、楽しみたいか。いや、いい、一番楽しみのが一番や。素晴らしいコメント。そして、そしてもう、あるわけがない。早い、みんな謙虚すぎやろ。いけるんだよ。いやいや、ただでも、ひどいっすよ、だって。実際、裏返してる。自分の中だったらって思ってるでしょ。ね、ちょっと自信ある。正直はい、顔に出てるよ。はい、位置についてよーい、ドン。頑張れ、頑張れ、もう早いよ、もうね、いい勝負じゃん。あったまーだ、おーあーあーあー、ドン。頑張れ、頑張れ、もう早いよ、もうね、いい勝負じゃん。あったまーだ、おーあーあーおー、帰るやん。また帰るか。ちょっと途中転びすぎて危なかったです。はい、お疲れ様でした。これ、これ。カエルが1位、2位が久保、3位が翔星。イエーイ、ドベです。お疲れ。準決勝はこの3人です。もう一回勝ち抜いてますからね。あ、そうだな。まあ、ごっつさんゴールかもしれないですけど、二人が転んでくれることは苦いでしょ。だって、もう煽ってましたからね。幽霊陸上部がちょっといるんで、俺も幽霊サッカー部だったんで、ちょっと幽霊同士逆なんだけどね。サッカー部の幽霊部員。そうね、一話。いや、マジで深田さん強いと思う。深田さんが、深田さんが強いんだ。いや、ガチ負けらんねえわ、ミッチには。さあ、行きましょう。頑張れ、行くんだ、やるんだ。
準決勝。はい。よーい。スタート。いけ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 。やばい。やった。いやまだあった。やばいやばいやばい。やばい。やばい。スタート。いけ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 。やばい。やった。いやまだあった。やばいやばい。ガチか。ゴール。あいつが後ろ向く余裕あった。いや。やったー、悔しすぎるわ、あれは。スタートダッシュ、めっちゃ速い。スタートで速い。はーい、4人でーす。はいはいはい、あれ行くんだ。結構いいね。どうですか、こけてください。いや、俺のライバル帰るだろ。あ、そうなんですね。俺のライバルも帰るだろ。なるほど、味はダサくね。じゃあ、味間くん、眼中にないってことで。え、でも帰る、帰るのライバル教えてあげな。自分自身がかっけーな。かっけー、かっけーかよ。自分に勝てるのは自分だけだ。だって間違いない。これ3人だけでいいの。いいよ。味間くん、眼中ないやん。あれ味間くん、あれ味間くん、すねちゃった。次に帰っちゃう。じゃあ、すねちゃったってことで、まあ、じゃあ3人でやりましょう。やだー、熱い。準決勝第2行きますよ。頑張れ、いけいけいけ。よーい、ドン、トイレ。頑張れ、いけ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 。頑張れ、バック、いや、違う、キロ、早っ、うわー、ドン、トイレ。頑張れ、いけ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 。頑張れ、バック、いや、違う、キロ、早っ、うわー、いや、まあ、面白くない。早っ、おたくでー。ちょっと待って、結局イケメンだと思う。もう、木山と前方はダメだよ。いや、おもろいね。これはダメだよ。木山くんか。木山、木山、いらっしゃい。おめでとう。決勝は木山くんとカラです。イケメン。いや、結局ぐらい決勝イケメンが残りましたけど、ちょっと緊張してる。俺もやばい。久しぶりになんか変な緊張してる。キャバ君はどうですか。もうさっき走ったばっかですけど。速いし、リーチ投げじゃん、こいつ。確かに怖いんだよね、それが。ガチで勝ちます、檜山君に。絶対リュウさんには負けません。おぉ、やばいな。バチバチだ。これじゃあ、少年忍者一番泥 50m 速いの決めていきましょう。王者をね。オンヨンマーク、セット、ゴー。はい、ということで、ドロンコガチ 50m 走優勝したのは深田です。イケメンなんだよ。そういうこと。そうそう、そういうこと。そういうことだよ。すごい楽しかった。でもね、決勝はやっぱね、すごかった。迫力が。いい勝負だった。え、めちゃくちゃ緊張したよね。二人とも前が緊張した。孤独だったよ。泥だらけの人狼鬼ごっこで。やったー。雲が来た。うわ、助けて、助けて。いや、全くわかんないですけど、でもただ安島くんが追いかけてくるっていう。深田が近いってことは。誰だ。あ、陰キャ強いか。先生、堂々とやられた。見て、ゴープロ。深田くんは優勝したので、お新品の白 T を、お次の動画に来てもらいます。いやー、誰だ。え、誰呼ばれてない。超嬉しい。おい、俺見てみろよ、これ。こういうデザインの服みたいな。確かに、おかしいやろ。黒 T？ 黒 T？ 黒 T？ やばいよね、これ破片あげるよ、これ。